の世界、ちょっとヤバいことになっているのだ。イランのミサイルがイスラエルの核施設の街を直撃。レバノンでは空爆で死者が出た。そしてハワイでは20年ぶりの大洪水で被害総額1500億円超が見込まれているのだ。原油は1バレル112ドル。ガソリン代また上がるのだ。今日は4本のニュースを一気に解説するのだ。ずんだもん先輩、今日のニュース聞くだけで背筋が凍ります。特に核施設の近くって聞いて、これって普通の戦争じゃないレベルじゃないですか。今日は4本のニュースを順番に解説するのだ。1つ目がイスラエル対イラン戦争22日目の最新情報。2つ目がイランのミサイルがイスラエルの核都市アラドを直撃した件。3つ目がレバノン空爆で死者3名。そして4つ目がハワイの20年最大洪水なのだ。全部がつながっている話なので順番に整理するのだ。まずニュース1。イスラエル対イラン戦争22日目なのだ。NACIN によると2026年2月28日、今から3週間ちょっと前、米国とイスラエルがイラン全土への大規模攻撃を開始したのだ。目標はテヘランを含むイラン各地の軍事、核関連施設。トランプ大統領はイランの政権交代を目標に掲げ、国民に向けて反乱を起こせとまで呼びかけたのだ。規模で言えば2003年のイラク侵攻以来、最大の軍事展開なのだ。2月28日から始まって、もう22日も続いているんですか？ずんだもん先輩、そもそもなぜ今このタイミングでアメリカとイスラエルが一緒に攻撃したんでしょう？去年の6月にも一度イランとイスラエルが衝突してましたよね。鋭い質問なのだ。記事によると、去年2025年6月にイランとイスラエルが12日間の衝突を経験した。その8ヶ月後、今年2026年2月に、今度はアメリカが本格参戦した形なのだ。トランプ政権はイランの核開発をレッドラインと定めており、交渉が完全に決裂した後に軍事行動に踏み切ったとされているのだ。これはイラク戦争の時の WMD 大量破壊兵器疑惑と同じ論理構造なのだ。疑惑を根拠にした先制攻撃という点でね。そして今日の最新情報。NACIN によれば、トランプ大統領は目標達成に非常に近いと発言し、段階的に軍事攻撃を縮小すると示唆したのだ。またイランの指導者の情報を提供した人物に対して1000万ドル、日本円で約15億円の懸賞金をかけたのだ。まるで西部劇のお尋ね者ポスターみたいな話なのだが、これが2026年の現実なのだ。15億円。でも先輩、段階的縮小で実質的な停戦に向かっているってことですよね。なのに同じ日にイランのミサイルが各都市を直撃している。これって逆に激化してるんじゃないですか？トランプの発言、素直に信じていいのか怪しい気がします。そこが今日の最大のポイントなのだ。目標達成に近いというトランプ発言と、イランの各都市を攻撃したという現実が同時に存在しているのだ。つまり表向きは収束に向かっているように見えて、実際の戦場では激化しているのだ。米国はすでにホルムズ海峡再開作戦の軍事計画担当者をアメリカに送り込んでいる。ホルムズ海峡とは世界の原油輸送の約3割が通る海の命綱なのだ。ここで日本への直撃影響を計算するのだ。NACIN によれば、原油ブレント価格は現在1バレル112ドルなのだ。去年の平均は約80ドル前後だったから、実に 40% 超の値上がりなのだ。これがガソリン代に直結するのだが、1リットルあたり約20円の上昇と試算できるのだ。月50リットル給油するドライバーなら月1000円。年間1万2000円の追加負担なのだ。車社会の地方に住む人ほど、この影響は大きくなるのだ。年間1万2000円。それって毎月ランチ1回分以上が消えていく計算じゃないですか。正直、中東の話って遠い国のことって感じてたんですが、ガソリンスタンドで毎週突きつけられる話なんですね。そうなのだ。これは完全に自分ごとなのだ。そしてこの戦争にはさらに恐ろしい局面がある。イランのミサイルがイスラエルの核施設のある町を直撃したのだ。この話を聞いたとき、僕も正直ゾッとしたのだ。詳しくは次で話すのだが、これが今日の最重要ポイントなのだ。ニュースに、イランのミサイルがイスラエルの核都市アラドを直撃した話なのだ。ミドルイーストアイによると、イランが発射したミサイルがイスラエル南部の都市アラドに着弾し、59名が負傷したのだ。内訳は重傷6名、中等傷13名、軽傷40名なのだ。そしてアラドのすぐ近くにあるのが、ディモナという町なのだ。ここにはイスラエルの核研究炉、つまりイスラエルが核兵器を保有していると推定される核施設があるのだ。
核施設の隣の町にミサイルが落ちたってことですか？もし直撃していたら放射能汚染とか、取り返しのつかないことになっていたかもしれない。これって世界的にどのレベルの事件なんですか？歴史的に見ると、2006年の北朝鮮核実験以来、最も核施設に近い軍事的事案の一つと言えるのだ。イスラエルは核保有を公式に認めていないが、推定100発から200発の核弾頭を持つとされているのだ。リモナに何かあれば、それは単なる戦争ではなく、核の問題に変わるのだ。幸い今回はアラド市内に着弾し、核施設への直接的な被害はなかったとミドルイーストアイも BBC も報じているのだ。だが、これが警告射撃の意味合いを持つとすれば、話は別次元になるのだ。続いてユースさん、レバノンへの空爆なのだ。TASS によれば、イスラエルがレバノンを攻撃し、レバノン保健省は3名が死亡、99名が負傷したと発表したのだ。イスラエルはイランへの軍事作戦と並行して、イランと連携するヒズボラの拠点があるレバノンも攻撃対象としているのだ。これは2024年の停戦合意が事実上崩壊しつつある事態を意味するのだ。先輩、これって、イラン対アメリカ、イスラエルだけの話じゃなくて、レバノンまで巻き込んで中東全体が戦場になっていく感じですよね。接続型で聞くと、2006年のレバノン戦争とか2024年のガザと、同じ構造が繰り返されていませんか？まさにその通りなのだ。抵抗の枢軸と呼ばれるイラン、ヒズボラ、ハマスの連携が今また試されているのだ。この後、日本人にとってさらに身近な話、ハワイの大洪水と今後の原油シナリオについて話すのだが、この2つが実は繋がっているのだ。これが今後3ヶ月の日本経済に大きく影響してくる話なのだ。ここまでの流れを整理するのだ。イスラエル対イランの戦争が22日目に突入。トランプは目標達成に近いと言いつつ、戦場では激化している。イランのミサイルがイスラエルの核施設隣接都市アラドを直撃し59名負傷。レバノンでも空爆で3名が死亡。原油は1バレル112ドルで年間ガソリン代1万2000円増なのだ。さて、この後はハワイの話なのだ。ニュース4、ハワイで20年ぶりの大洪水なのだ。BBC によれば、ハワイ全土が大規模洪水に見舞われ、5500人以上が避難、230人以上が救助されたのだ。被害総額はホノルル市長の試算で10億ドル、日本円で約1500億円を超える見込みなのだ。一部の地域では10日間で127センチという記録的な降雨量を観測したのだ。州知事は、過去20年で最大の洪水、と発言しているのだ。ハワイって日本人がすごく多く旅行する場所ですよね。1500億円の被害って、空港や道路が壊れているとしたら、今夏の旅行計画を立てている人にも直接影響しますよね。実際、今ハワイに行けるんですか？ BBC によると、空港、学校、道路、病院が深刻な被害を受けているのだ。州知事は復旧に数ヶ月かかる見通しを示しているのだ。日本からハワイへの旅行者は年間約150万人なのだが、今年の夏休み計画を立てている人は注意が必要なのだ。また、ハワイは農業と観光が主産業なので、現地の物価や宿泊費が大幅に跳ね上がる可能性もあるのだ。4泊5日の旅行なら2万円から3万円の追加コストを見込んだ方がいいかもしれないのだ。さらに深く考えると、ハワイの洪水と中東の戦争は実は繋がっているのだ。気候変動による極端気象がハワイを直撃している一方、中東の戦争でエネルギー価格が上昇し、化石燃料の消費がさらに増える。これは地球温暖化、極端気象、洪水のサイクルを加速させる皮肉な構造なのだ。BBC と LA、NACIN を述べて読むと、こういう見えないつながりが浮かび上がってくるのだ。先輩、今日聞いてきて私、思ったんですが、目標達成に近い、というトランプ発言、本当に信用していいんでしょうか？同じ日に各都市が攻撃されてレバノンで死者が出ている。むしろこれから泥沼化するんじゃないかって私は思います。先輩はどう読みますか？正直に言うのだ。僕も同じ懸念を持っているのだ。この動画の冒頭で、核施設の街が直撃された、と言ったのだが、これが今日の一番のポイントなのだ。イランがディモナの近くを狙ったのは、脅し、としての意味合いが強いと読めるのだ。つまり、こちらも核施設を攻撃できる、というメッセージなのだ。これが激化するシナリオでは、ホルムズ海峡が封鎖され、原油が200ドルを突破するという試算も専門家から出ているのだ。今後3ヶ月のシナリオを整理するのだ。シナリオ A は、段階的収束。トランプが言う通り停戦が成立すれば原油は落ち着き、ガソリン代も安定する可能性があるのだ。シナリオ B は、超
長期泥沼化、イランが核施設近辺への攻撃を続け、ホルムズ海峡が封鎖されれば原油200ドル超、ガソリン代はさらに月2000円以上の追加負担になる可能性があるのだ。どちらに転ぶかは、今後2週間のトランプの動きが鍵なのだ。つむぎ、最後に一つ聞いてほしいのだ。今日のニュースを聞いて、シナリオ A、収束に向かう、と思う人と、シナリオ B、泥沼化する、と思う人、コメント欄に、A、か、B、かだけ書いてほしいのだ。1ヶ月後に答え合わせするのだ。僕の見立ては B なのだが、果たして結果はどうなるか、一緒に見届けてほしいのだ。今日の4大ニュース、いかがだったのだ？イラン戦争22日目、各都市への攻撃、レバノン空爆、ハワイ大洪水、全部が日本の生活とつながっている話なのだ。チャンネル登録と高評価、忘れずにお願いするのだ。次回は今日話しきれなかったホルムズ海峡封鎖が起きた場合の日本経済への影響を徹底的に深掘りするのだ。絶対に見逃さないでほしいのだ。